えずやってみよう。やってみよう。初めてかも。初めて小学校の頃とかやらなかった。いや、やってないですよ。そんなそうややってないやろ、この子。下品な遊び。下品やな。下品な。普通やって普通かい。どこまで入れたらいいの？奥？個人差や、それも。ここ出るって思うところや。来そうで来ない。これだけはな、協力してあげることもできひんからな。もう頑張れとかしか言われへん。あ、二刀流いったらいいんじゃん。二刀流。ちょ、もう一個。何今の？止まった途中で。めっちゃびっくりした全然そういうくしゃみの人だと思った。両方のが来ない。あ、じゃあやめよう。やめよう、すぐやめよ来なさそう。う。では続いていきます。ちょっともう無理やねんけど。結構むずいで、無表情は。無表情はくしゃみするとき何でいいの？絶対無理。もう一回やっていい？マジ無表情頑張るから。早いな。無理や。バトンタッチ。バトンタッチ。ほんまにこれな。目開けとったら目出るかもしれない。横でやって、感じの方が出るんちゃう？無理や。無表情無理。めっちゃ出るやん。まず目開けとくんが無理やな。マジむずいわ。怖いわ。これやったことないね。ワッフーってなるやん。ってなる。結構奥目やな。ごめん。ここら辺まで。うん、結構奥目。信じよう。来たか？来た。ワンバウンド？バウンドした。バウンドした。うん。もうこれはすぎて。顔見えへんかった。顔見えへんかった。もうこっちつくんだから、もう一回行くわ。行こう。今結構いったと思うで、目が閉じてもうたけど。じゃあ最後ちょっとくしゃみで決め顔いってくる。おくしゃみで決め顔して終わりたいと思います。あれ、立ったらポジション変わるな。あ、ちょっと待って、ポジション変わる。いった。